嬉しいと同時に、まあただいまって感じですね。楽しんで見ていただけたらそう思っております。博多の皆様に喜んでいただけたらと思っております。そのためにはね、感染対策も万全にして千秋楽まで務めたいと思っております。3年ぶり、なんかどっかにエネルギーが伝わってくれたらいいなというような思いがいたします。非常に熱いですよ。初心者の方、それから歌舞伎をいつも見てるよって方でも楽しめる公演なので、お客様にはご期待いただきたいというふうに思ってます。博多座でお待ちしております。